だからここら辺じゃもう大事みんな知り合いみたいなもんですよ。信号より早く駆けつける相当早いけど軽トラ多めだからそれもらってるかもしれない。マジで来るパーまで来た。ちょっとダメ。やばい、めっちゃ風。その割にさ、煙も煙はないよね。村の消防車全台来助け合いだから。まだ控えてるよね。たよ。全然まだ来ない。でも煙は警察もめっちゃ来てるね。そうだよ。警察パトカー5台ぐらい来てる。